こちらはアアラインンス戦術部隊司令官エヴァンジェプマ峡谷最南端を抜ける輸送ルートを掌握するためここを守る部隊を排除してほしいバーテックスの襲撃予告までわずかな時間しか残されておらず我々としても後がない状況だ任務の重要性は理解してもらえない繰り返すが目的は輸送ルートの掌握にある交通機能が麻痺してしまうとは意味がない施設の破壊には十分に注意してくれる メインシステム戦闘モード起動します敵の守備隊を残らず撃沈して、うん、敵の全滅を確認したわ ね、作戦目標クリアシステム通常モードに移行しますお疲れ様